イルカパーク。はい、ガイズ。さあ、久しぶりの質問コーナーです。今日は、カフェに設置している質問ボックスにいただいたお便りから質問を答えていきます。はい、どんどんいきます。お名前、地球を愛す女さん、女性18歳の方ですね。はい、いいですね。地球を愛していきましょう。はい、我々が地球を守る最後の世代になるかもしれません。はい、カフェのメニューで一番好きなメニューは何ですか？チキンカレー。あと他におすすめがあったら教えてください。あいみょんはタピオカが好きって言ってました。なんかホットタピオカも多分冬になったら出てくるはずです。はい、あとハンバーグが、最近新メニューに出てきました。はい、食べたことはないんですけど、めちゃくちゃうまいらしいです。はい、ハンバーグ、タピオカ、チキンカレー、ぜひ食べてみてください。はい、お名前、小判ザメさん、女性30代の方ですね。3つ質問をいただいてますので、3つ質問をいただいていますので1つずついきます。トレーナーになる前に他の仕事をしていましたか？また転職のきっかけは？ということですね。トレーナーになる前に他の仕事は全員してないですね。はい、僕は焼肉屋のアルバイトしかしてないです。はい、イタリアンのアルバイトもしたわ。はい、自分と林さんは転職をしたことがありますね。はい、林さんはもともと沖縄で働いてて、地球の反対側のメキシコに行って、で戻ってきて今長崎の離島にいます。はい、で自分は佐世保の海キララっていう水族館で働いていました。転職のきっかけね、がっつり喋っている動画があるので、自分とピンク色のにぎやかな服を着た、桂浜水族館の職員と2人でね、なんかおしゃべりをしている動画がありますので、それをぜひ見てください。はい、タイトル忘れた。なんとか注意、やけど注意、沼注意のどっちかの動画だったと思います。遡ってみてください、興味ある方。で、2つ目ですね。スカイ君はどの子とくっついてほしいですか、ということですね。結論、あずきちゃん。はい、まあ、ただ、くっつくっていう表現はイルカの場合そんなにふさわしくないですね。はい、なんかつがいを形成してなんか一生添い遂げるみたいな、そんなんでもないんですよね。イルカの子育てもしませんし、なので基本的には、手当たり次第その辺のメスと交尾しまくるっていうね、まあ、乱婚と言われる繁殖形態ですので、なのでスカイも、どのメスに対してもアプローチしたりしてます。はい、もちろん受け入れられるのと受け入れられないみたいなのはありますけど、それは個体関係ですね。ただトレーナーの勝手な都合で言えば、あずきちゃんに、あずきちゃんに、妊娠してほしいなっていうのがあります。まあ、前頭で妊娠してほしいんですけど、一番っていうのはね、あずきちゃんですね。まあ、なんでかっていうと、まあ、いろんな理由があるんですけど、やっぱ一番はあずきね、すごいビビりなんですよ。で、臆病っていうことは危機管理能力がもうすごい高いってことなんですよね。はい、なので、まあ、あずきに任せておけば安全かって言えるのが、まあ、一番、彼女が一番、はい、そうですね。っていうのと、あとね、子育て上手そうなんですよね。うん、なんか他のイルカが、新しくね、うちに来た時なんかも、やっぱりね、ずーっと寄り添いながら泳いでるのはあずきだったりするんですよね。他の子は結構ね、知らんぷりしてるんですけど、あずきはね、こっちやでーとか、案内してるような感じで、ずーっとね、隣にくっついてあげたりするんですよね。なので、まあそういう、なんか母性的なところも、あずきが、やっぱり、年齢の分、飛び抜けてる感じはしますね。3つ目、息でシマコンはありますか、ですね。あると思います。多分。はい。次もやるって言ってたんで、シマコンはあると思います。はい。シマコンの方なんですかね、小判神さんは。息で、行われる、すごい大きな、婚活パーティーみたいなのがあるんですね。で、その会場に、イルカパークを、使ってくださることが多くて、はい。なので、まだ、機会あれば来てください。はい、シマコンはね、女性の参加数の方が多かったりするんですよ、息のシマコン。はい、なので男性の方もね、ぜひぜひ。はい、
続いてシャンシャンシャモジさん、女性16歳の方ですね。じゃんけんのシェーピングの仕方を教えてくださいということですね。すごい、16歳なのにシェーピングという名前を、あの専門用語を知ってるってことは、どうなんやろ、こういう仕事を目指している方なのかな。16歳って何歳、高 2? 高1か高2やね。そうなんだ。じゃんけんのシェーピングの仕方ね、今後プロセス、こういう風にトレーニングしましたっていうプロセス動画を、5本ぐらいに分けてあげるつもりです。はい。まあ、がっつり言葉を使って解説してなくて、ただやってるのを動画で撮ってるだけなんで、ちょっと分かりにくいと思うんですけど、まずはね、それを見てみてください。11月から、5日に1回ぐらいね、あの、じゃんけんのシェーピングのプロセス動画をちょこちょこ上げていきますので、あの、今後の YouTube を楽しみに、はい、待っといてください。じゃんけんのシェーピング動画、あげます。はい。あんまり面白くはないです。まあ、そうやね。シェーピングの仕方ね。簡単に言う、あ、いや、でも動画見てほしい。はい。動画見てもわからんかったら教えてください。はい。続いて、ちゃんちゃんくまちゃんさん、女性19歳の方ですね。YouTube の編集って何のアプリ使ってますかということですね。お、YouTuber になりたい。ちゃんくまさん。はい、そしたらもしね、ちゃんくまさんが、YouTube をしたら、あの、一緒にコラボしましょう。編集アプリですね。3つ使ってました。はい、3つ使ったことがありますか。はい、で最初に使ったのは、iPhone とか iPad に初期装備されている iMovie ですね。はい、iMovie で最初動画を作り出して、で次に CapCut っていう、まあ、これも無料のダウンロードするアプリを使って、で、次に、ルマフュージョンを買いました。ルマフュージョンいいっすよ、めっちゃ。めっちゃ調べたんですよ、編集アプリ。そういうの調べるの好きなんで。まあ、調べて、やっぱり一番値段と性能と使いやすさとっていうので、一番バランスがいいのがルマフュージョンだっていうふうに、なんか多くの人が言ってたんで、そう、なんだと思って、あの、買ってみたんですけど、めっちゃいいっすね、ルマフュージョン。おすすめでございます。3980円ぐらいかな、で、すごいプロ向けの、例えば Adobe プレミアムとかって、月額課金だったりするんですよ。ただルマフュージョンって1回買ってしまったら、1回4000円払ってしまえばもう一生使えるんですよね、その先。もう課金なしで、なんかアプリ内で課金するのがあるんですけど、もっとこの音楽使いたかったら何円払ってくださいとかっていうのがあるんですけど、そういうのは全部課金しなくていいと思います。はい、効果音とかも結局無料で、あの、ここ著作権フリーでダウンロードしていいですよみたいなサイトがあるんで、そこから全部ね、引っこ抜いてくれば、あの、合法的に、あの、無料で全部使えたりするんで、ね、編集アプリはルマフュージョンを使ってます。はい、あの、値段とかをさっぴいても全然 iMovie とか CapCut よりも、あの、4000円投資してよかったなと思ってます。はい、続いてこれが最後です。はい、お名前 iPhone12 さん。iPhone12 さん、はい、女性19歳の方ですね。19歳多いんですよね。2つ、質問をいただいております。本を読むのは好きですかということですね。本読むのね、好きですね。まあ、読むのが好きなんではないんですけど、なんか新しい、なんか知識だったり情報だったりっていうのを手に入れて、なんか昨日よりも今日賢くなってるっていうような、その感覚が好きですね。はい、それの手段の一つとして、インプットする道具の一つとして、本とか、まあ、読書っていう行為が好きですね。はい、まあ、今はね、もう本当に本を読むだけじゃないんだよね、インプットね。あの、効果的な方法で、まあ、ただ自分はたまたま昔から本を読むのが好きだったんで、今もなんか習慣になってますね。はい、そしておすすめの本は何かありますかということですね。おすすめの本ね。おすすめの本聞かれたら困るよね。なんか自分は人におすすめの本をおすすめされると絶対に読まないんで、ひねくれてるので、だからね、あんまり人にも勧めたくないんですよね。自分がやられて嫌なことは人にもやりたくないんで、まあ、強いて言うならば、
ャンルは何かにもよるけどね。この前マルノンには利己的な遺伝子を勧めましたね。遺伝子の、話なんですけど、利己的な遺伝子は面白かったな。 あとマイケル・サンデルの本、マイケル・サンデルの本にしよう。まあ、哲学の、哲学の人なんですけど、はい、哲学をね、いろいろ考えてらっしゃる方なんですけど、マイケル・サンデルが出してる本は全部面白いです。タイトルね、全部ひねくれてるんでね、むずいんですよ。運も実力のうちが最近出ましたね。それをお金で買いますか、これからの正義について語ろう。この3つはめっちゃ面白いです。めちゃくちゃ面白いんで、全部読んでください。めっちゃ面白いですよ。はい。これからの正義について話をしようやったかな。これからの正義の、これからの正義の話をしようですね。はい。今を生き延びるための哲学。これ面白いですね。運も実力のうち。あ、違う、実力も運のうちですね。能力主義は正義か。はい、これめちゃくちゃ面白いんで、これもおすすめです。マイケル・サンデルの本はもう読むたびにね、毎回考えさせられますね。何回も読んでます。めっちゃむずいんでね、哲学ってやっぱむずいんで、ね、おすすめの本マイケル・サンデルにしよう。はい。マイケル・サンデルね、動画もね、確かにいっぱい出てくると思いますよ。うん、なんかいろんな人が要約してくれたりしてるんで、難しかったらそこから取っかかってみるのもいいかもしれないです。はい、はい、そしたら今回の動画はこの辺でおしまいにしましょう。マイケル・サンデル読んでみてください。じゃあ